こんにちは、大和ゴルフアカデミーの木澤です。今日はスイング中にスエしたり伸び上がってしまう方におすすめのドリルを紹介します。ボールを足の間に挟みます。このボールを潰すイメージでスイングしてみてください。このボールを潰す動きです。ぜひ試してみてください。